どうも、わきです。プロスペースやっていきましょう。さあ、では今回は契約書がちょうど50枚溜まっておりますので、一気にこちらを50連やっていきたいなと思います。はい、というわけでございまして、このタイミングで引く理由といたしましては、まずはですね、やはり昨日 S ランクの先発エースが追加されたということ、そしてもう一つがですね、このタイミングで A ランクの二塁手も追加されておりますので、山田哲人選手であったり浅村選手であったり、まあ外選手であったりというところもですね、ぜひ狙っていければいいなと思っております。これで A ランクもかなり揃ってきましたね。いや、もうもっとリーグオーダーを強化していきたいので、ぜひ今回の50連で何かしらリーグオーダーがいい感じになってくれればいいなと思っております。はい、というわけでいきましょう。で、今回そうですね、自チーム系で言うと A ランク自チーム契約書があるのですが、そちらに関しましては今回は日ハムで引いていきたいなと思います。理由はと言いますと、こちらですね、はい、日ハムの上沢投手がぜひ今欲しいという状況でございます。まあ、昨日ちょうど S ランク追加されましたが、球威が79、制球が80、スタミナが79ということで非常に強い選手になっていますね。変化球の数も6つあって質もいいというところで、上沢投手、僕はですね、 A ランクまだ3枚しか持っておりませんので、まあぜひあと2枚手に入れておきたいなと。そしていつ上沢投手が手に入ってもいいという状況になればいいなというふうに思っております。金子千尋投手に関してはオリックス時代をかなり持っておりますので、もう大丈夫と。で、正直あとはそんなに日ハムは欲しい選手がいないんですが、まあ今一番欲しい A ランクは上沢投手なので、まあそうですね、日ハムで行こうかなというところですね。はい。で、ちなみにレアード選手の A ランクがあと1枚足らなくて困っているんですが、現状まだ A ランクが出ていないと。ゲントツコーチ使おうかなと思っている感じではありますが、まあそこのレアード選手に関してはゆっくり育成していければなと思っております。まあというのもですね、どちらかというと昨日引けました、石川投手ですね、そちらの方が優先になってくるのかなというところです。うん、今僕のやっぱりリーグオーダーでは先発投手あと1枚というところを特にね、急いで育成したいので、石川投手の育成は急ピッチでやっていきましょうというところですね。ちなみにサードは今マッチが守っていて、松田選手が勝利の使者引けてスピリッツが3030、すなわち70しか変わらなくて、まあ、守備適性もマッチの方が良くて、特殊能力回もあるので、そのあたりを考えると、まあもちろんレアード選手にしてはいきたいんですが、まあゆっくりでもいいのかなというところですね。はい、ということで、まあそんなこんなで今回は A ランクは上沢投手を狙っていく日ハムにして、そしてあとはもう何でもいいからオーダーに入る S ランクが出てくれれば嬉しいというところですね。 S ランク 30% か何かもあったと思いますので、まあ結構見応えある回になってくれれば嬉しいなと思っております。いきましょう。というか、あんまり契約書が何があるのか確認していない。一気にエナジーを一括受け取りしたらちょうど50だったのでやっていこうというところですね。ゴールド契約書めっちゃあるな。全然使ってなかったんですね、最近。はい、ちょっとまず不要な B ランクだけ処理しましょうか。 B ランクそんなないでしょう、多分。おお、これは S ランク出そうな気がするぞ。これはめちゃめちゃいい契約書がたくさんありますね。ということで何から引いていきましょうか。やっぱり男は黙ってゴールド契約書と思ったんですが、まずはアップですね。肩鳴らしに A ランク契約書10連ぐらい行ってみましょう。ちなみに、まあ、基本的にはやはり動画で契約書は引いていきたいなと思っていたんですが、まあ、A ランク契約書とか A ランク自チーム契約書はちょっとね、置いておきたいなと。なんかこのどうしても欲しい選手ができた場合にと思っていたので、まあ噂投手が今ちょうどそうなんですが、期限が切れそうなものを何枚かはたまに動画外で引いております。はい、さあ行きましょう。あと欲しい A ランクとしては、まあギータの A ランクとか、あとなんかあったかな。あんまりもうなんか A ランクは結構揃ってるなっていう感じがあるんですね。太田大志選手とか A ランク欲しいかな今。はい、行きましょう。まだ出てないところで言うと、ボルシンガー投手も A ランク足りてないので、ぜひ欲しいというところはありますね。おかわりくん、おかわりくん連続。さあ、おかわりくんもまあ、貴重なアーティストなので、手に入ればおそらく育てるんじゃないかなというところですね。まあ、ただすでに極みでは持っていて、A ランクもいくつかはあると思うので、おという感じでもないですが、まあまあ嬉しいでしょうというところです。
さあ今度は A ランク10チームも含めていきましょう。上沢投手1枚は引きたいですね。はい、じゃあこの8連プラス、いやいや、この8連でいきましょう。お願いします。さあ大学の同級生、横尾選手、岩崎選手。さあギータナイス、ギータの A ランクはめちゃめちゃ嬉しいですね。金子千尋投手はそのうち手に入れたいと思っているので OK です。で、吉川尚輝選手がですね、ずーっと開幕から出てて3割打ってればミート A もね、望めたんですが、まあ素晴らしい打率ではありますが、2軍からなかなか帰ってこれない状況なので、まあミート称号で A っていうのはなかなかシリーズ2でも厳しいのかなと思っています。おお、金子千尋投手が大量に出た。金子千尋投手はね、もう12分に持ってるんですよね、正直。はい、ということで残ったのが S ランク 10% ですね。 10% とゴールド契約書というところで、では最後に 10% を単発で引くとして、まずはなので、どうすればいいのかな。これはすなわち、とりあえずまず5連いきましょう。5連10連10連1連でいきましょう。さあということで、まあ、ゴールド契約書で A ランク以上確定、 S ランク 10% で26連できるわけですから、確率的にはちょうど S ランクが1枚出るかどうかぐらいかなというところです。お願いします。 A ランクは上沢投手が欲しいです。最近比嘉投手の A ランクは非常に出ている気がしますね。普通になんか契約書会ってこう普通の気持ちでやっちゃってますけど、30連要は1万円分のガチャを今やってるんだと思うと非常に気合が入りますね。いきましょう。お願いします。そうか、50連 B ランク50連だよ。1万ちょっと2万近くのガチャですよ。やっていきましょう。いやー、ボルシンガーの S ランクとか今、おお、菅野投手の A ランク素晴らしいです。 OK、 ボルシンガー投手とかも欲しいですけどね。 S ランクお願いしますよというところです。まあミキサーが本当いつ来るか分かんないですからね、それを期待しつつもそこばっかり頼っていちゃいけないというところで引いていこう。お願いします。さあカモン、おお、演出が渋いというやつですね。これはオール B ランクということで、ラストの S ランク確率 10% 契約書にかけましょう。いきましょう。お願いします。お願いします。さあどうだ、どうや、頼む頼む、割れろ割れろー、 A ランクというわけでございまして、まあこういう時もありますね。まあ、僕はよく確率は収束するという風にね、お話ししておりますので、まあそういうところで言うと、やはり昨日最後の10連でレアード選手と、この石川投手が引けたので、まあそこでかなりの運を使ったのかなというところでございます。ということで、まあこれは嘆いていてはいけないですね。はい、早くこの2人の育成も進めつつですね、頑張っていければいいなと思います。ここが本当石川投手に変わるだけでかなり順位も変わるんじゃないかなと思っています。スピリッツ100上がるだけじゃなくて、やっぱり先発投手って非常に大切なので、いい補強だなというところですね。はい、であとは変化球、あと4つで超変幻自在が発動するようになるので、超変幻自在が発動してるかどうかかなりでかいので、そこもぜひ狙っていきたいですね。はい、まあ、ベンチ枠のこの辺が変化球多い投手に変わればもう一発だと思いますので、まあ、今回 A ランクたくさん出た金子千尋投手あたりをですね、今後ぜひ狙っていきたいなというところでございます。金子千尋投手はいつ出るんでしょうかというのはあるんですが、まあまあせいせいというところですね。はい、でほんと次の TS がね、めちゃめちゃね気になるな。ただ次の TS の期間ね、僕多分ね4日間か5日間ぐらいキャンプに行ってて、多分いないんですよね家に。ということでランキングイベントが次回そこの週で来るとね、27から31の週だといけるんですが、
その5月のいわゆる第4週目に来るとランキング走れないので第5週目に来てほしいなと思っておりますね。というわけで今回もご視聴いただきありがとうございました。この動画が良ければぜひともチャンネル登録と高評価をお願いします。また次回の動画でお会いいたしましょう。アディオス。